Yeah.
子供たちが最初に習うのが一番庭と申し上げました。次に習うのが刀の舞です。刀剣舞の正規は念仏に合わせて刀での振り込みで、この扇の舞に代わりまた刀を持って踊って終わるという踊りでございますが、この踊りも正規では8人で非常に時間が長いものでございます。この正規の踊りの念仏の部分と扇の部分を省略し、人数も8人の制約から解かれたものが刀剣舞の狂い踊りと言われてございます。狂い踊りは他にも一番庭の狂い、別名扇合わせと言いますし、三番庭の狂いを三狂と申してございます。現在の北上夏祭りでは全団体が一度に踊る踊りでございますけれども、先ほどの一番庭を正規で、そしてこの刀狂いが定番となっております。少年団最後の踊りになりますけれども、刀狂いをご覧をいただきたいと思います。
ましては曲芸的な余興の踊り宙返りとゼンマイをご紹介いたします。宙返りは8本までの刀を手に持ち口に加え、アクロバット的に回転する踊りでございます。現在は模造刀を使っておりますが、それでもなかなか手に傷がついたり、着物をちょっとね、衣装を取り付けたりというので、慣れないとなかなか難しい踊りでございます。そしてゼンマイでございますが、ご飯を食べる食事の時のおでんでございます。別名平身回しとも言ってございます。お膳ですので平らな木、平らな木と書いて平家と読ませてございますが、まあ双子流で言いますと平家子と平家子と言っておりますが、平家回しとも言われておりますゼンマイでございます。2つの踊りを組み合わせることを、まあ、県外ではミックスとよく言われておりますが、ミックスと言いますとごっちゃ混ぜに聞こえてきますので、時々私はアレンジという言葉を使ってございます。同じ組み合わせでも2演目、3演目を続けて舞うこともありますが、これはメドレーという言い方をしてございます。今日は宙返りとゼンマイ、この2つをアレンジして踊ります。どうぞご覧ください。Thank you.
昭和31年に波下坂から認
認められる時にですね、双子は素晴らしい、この踊りでいいとお墨付きをいただいたために双子だけに許された踊り形式となっております。従いましてその弟子でございます、東京二軒杯と黒岩さん、黒岩二軒杯さん、この三代二代だけがこのジャンプを踊れるということになってございます。昔の無免許だからこそできた挑戦が勝利に導き優勝できたと思ってございます。この優勝いたしました昭和29年を双子二軒杯の創立年と定め、来年が70周年を迎えることとなりました。それでは最後の踊りでございます。優勝パレー躍動あふれる双子二軒杯三人間をご覧をいただきたいと思います。
大人の演技に熱い眼差しを注いでございました。